大丈夫。ああ、じゃあ水割りする。
2人とも全然こうメロディーがちょっと違ってきていて、私は笠間節の方で、彼女は平節の方なんですが、なかなかその違いはやっぱり難しい。違いが分かるにはもっとこう、シマウタがすごく好きな方は分かってらっしゃると思うんですけれども、結構こう三線を弾く時もですね、自分が笠間節を歌った後に逃げ節の三線を弾くと、どうだったかなと思いながら釣られていくんです、お互いに。こう歌ってる時もそうなんですけれども、まあそのこらえながら、釣られるところをこらえながら言ってましたが、そうですね、その笠間節と逃げ節をお互いどんな感じかっていう、こう微妙な聞き比べにはなると思うんですけれども、楽しんでいただけたらなと思います。では次はヨシラ節という曲を、お届けしますが、この曲は、まあ、そんなに違いはないんですけれども、私が歌う歌詞に対して彼女が返しの言葉で歌います。私は十五夜のお月様がとても綺麗に照っています、だけど私の大切な愛しいかな恋人が、忍んで自分に会いに来てくれるときは、雲でどうぞ月を隠してくださいという歌詞を歌います。で、彼女は、夜中に三つ星を見た人はいないだろう、でも私は愛しい人に会いに行くときにその三つ星を見たよっていう、そういう歌詞です。では酔いすら節見てください。Oh,
かの。はい。今日はあれですね。あの林が聞こえてこないですね。皆さんどうぞ一緒に歌ってください。はい。じゃあ次は。私が夕焼け節という歌を歌いたいと思います。これは島の、浜のところに立っている時に歌っている歌で、夕方の穏やかな波はあなたの心です。その波を浜で立って見ている鳥が私の心ですという、なんともロマンチックな歌詞で歌いたいと思います。夕焼け節です。おいそいそよいそすべてのかよなの島歌は、まあ、こういう皆さんが集まってる場だったり、昔はですね、歌遊びをよくしていたみたいで、みんなでこう一人が、まあ、何人かで三線を弾いて、それに合わせて同じ曲をの中でそれぞれが歌詞を即興でつけて歌ってたんですが、この長雲っていう曲、まあ長雲っていう曲に限らずですけど、まあ、私が歌う長雲という曲の歌詞とアリスちゃんが歌う歌詞は違っていて、全く長雲と関係ない歌詞だったりとか、本当にそのタイトルと関係のない歌詞がたくさんこうあるんですね。なので同じメロディーに対して歌詞がもう50、100ぐらいもあるっていう話も聞いたことあるんですけれども、その中から、まあ、私は多分タイトル通りの歌詞ですね長雲という坂があったんですけども、その坂の長いこと、
それに続くとてもしんどくてきついサユジビラ、まあ、そこの、まあ、サユジビラをの向こうには自分の愛する人がいると思えば、その人のことを愛する人のことを思えば、このきつい坂も、平坦な道に思えるという歌詞を歌います。で、ハイスちゃんは、私は祝い歌の時に歌われる歌詞で、月にお願いをして、太陽にお願いをして、おじいちゃんおばあちゃんの